どうも、母ちゃんです。ということで今日は枝豆をカメムシ被害から守る方法について説明していきたいと思います。枝豆は夏野菜の中でも人気の品種となっています。さらにビールのお供としても人気の枝豆ですが、栽培するときに注意が必要になってくるのがカメムシの被害です。このカメムシは6月以降に発生して、枝豆の鞘の部分に針を刺して中の養分を吸って枝豆をダメにしてしまいます。カメムシの対策としては植える時期なんかも関係してきます。そんなカメムシ対策について今日は説明していきます。それでは行ってみましょう。7月までにチャンネル登録1万人目指しているので、まだしてない方はぜひチャンネル登録お願いします。ということでまずはカメムシの生態から説明していきます。カメムシの主な発生は7月から9月頃になっています。ですが梅雨にも発生するので気をつけてください。カメムシは枝豆の花が咲き終わって成長してくる時を狙って、そこに針を刺して中の実の汁を吸います。これによって枝豆の成長が止まってしまったり、最悪の場合枯れてしまいます。カメムシにやられてしまった枝豆は不規則に歪んだ実だったり茶色く変色してしまいます。で、成虫は越冬もして春以降に産卵します。その卵が帰り、7月から9月が大量発生の時期になっています。これが収穫のタイミングと重なると、ほとんどの枝豆がカメムシによってやられてダメになってしまうケースも出てくるので、皆さん気をつけてください。なのでカメムシは駆除が必要になってきます。で、先ほどお話しした通り7月から9月が主な発生時期なんですけど、梅雨明けにも発生してくるので、対策としては梅雨までに収穫できる早生品種を育てるのが対策の一つになっています。もう一つは枝豆を直植えするんではなくて、苗作りをしてみるのがいいと思います。カメムシ対策の一つ目が苗作りです。そのじゃあ苗作りのポイントを今から説明していきます。で、苗作りするときは3月の後半から4月初旬には種をまいてください。これちょうど枝豆が梅雨前に収穫できるか、その梅雨明けすぐに収穫できるかのどちらかになれば、カメムシ被害はほとんどないと思います。種まきをしたらビニールハウスや保温室などで管理するようにしてください。種をまいてから2週間以内には枝豆が成長してきて本葉が出てきます。で、この本葉が出たら畑に植えても大丈夫な印です。早めに苗を作ることがカメムシ対策にもつながります。栽培スケジュールとしては3月の後半に種まきをして本葉を出させます。その後に4月中旬ぐらいには畑に植え付けをして、まあ、大体2ヶ月ぐらいで収穫できるようになるので、そしたら5月後半か6月には収穫できるようになります。畑に種を直まきする場合は1ヶ月ほど成長が遅れると思ってください。畑に直まきすると植え替えたりなどの手間はかからないです。まあ、手間がかからない分成長が少し遅くなってしまうので、防虫ネットをするなどしてカメムシ対策をしてください。2つ目が肥料の与えすぎに注意してください。これ土作りの時に肥料を与えすぎると、その肥料の匂いにつられてカメムシが寄りつきやすくなってきます。あまり肥料は必要ないので、まあ、元肥に牛糞堆肥などを撒いておけば大丈夫です。追肥とかをしたり余計な手間をかける必要はないと思います。で、この枝豆にはなんで肥料が必要ないかというと、この根粒菌のおかげです。枝豆とかそら豆とかの豆類には根粒菌というものと共生して根っこに小さいコブみたいなものを作ります。この根粒菌が枝豆が光合成で作った糖を吸収して、根粒菌は土壌中の窒素を固定して根っこに戻してくれます。そのため枝豆には窒素肥料が必要ないです。本当に何も手をつけてない畑で育てる場合は少し肥料を与えても大丈夫だと思います。枝豆を育てる前に何か野菜を育てたりしてたら肥料は必要ないと思ってください。まあ、このことから窒素を多く含む油かすなどを与えてしまったら窒素過多になってしまい、つるぼけなどが起こりやすくなるので気をつけてください。はい、最後3つ目が防虫ネットです。最悪植え付けが遅れてしまっても防虫ネットをすることでカメムシを寄せ付けません。防虫ネットを張る時の注意点は、植えたらすぐに防虫ネットを張るようにしてください。で、1日とか置いてしまうと、もうカメムシが枝豆のところに寄りついてしまって対策にならなくなってしまうので、植えたらすぐに防虫ネットをかけるようにしましょう。今回も最後まで見ていただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。